一人猫男爵のついてる語録、悪に合わせない。あなたはどこかで人の機嫌をとっていませんか？隣に機嫌の悪い人がいた時、どうしたの？何があったの？で、機嫌を取っちゃダメですよ。あちらの都合で機嫌が悪くなっているんですから。たとえ隣の人がブスッとしていても、人の機嫌を取らないで自分の機嫌を取るんです。自分だけニコニコしているんです。機嫌を悪くするのは悪なんです。正しく楽しく毎日を生きてる人が悪に合わせてしまってはいけないんです。